北海道は札幌市 A で活動してますシンガーソングライターの石田康介と申します。よろしくお願いします。今回サウンドハウスさんプレゼンツ、ミュージシャン数珠つなぎ、シンガーソングライター編ということで、ナイトデライトというバンドの平野翔一くんから、バトンをつないでいただきました。遅咲きのシンガーソングライターと銘打って、活動しているんですけども、というのも今年で39歳になる、年で、人前でね、歌を歌い始めたのが36歳の時だったんです。2018年の9月の5日だったんですけども、次の日が、北海道の胆振のですね、地震があった日なので、忘れられない日になってます。サラリーマン今もやりながら、活動をしてまして、人生いろいろある中、本当になんかこう歌を歌えるきっかけが縁がありまして、歌いいな、楽しいなと、遅いんですけども曲もそこから作り始めたっていうような感じであります。僕がですね、歌う時に気をつけていること、僕は曲作りにもリンクすることだと思うんですけども、グルーヴ感というかノリとかリズムとか人間に備わってるなんかこう感覚的な部分、そういうところを音楽でこう表現していってるっていうような感じで、完全に曲が僕は先行して、作っているんですけども、そこの、リズムだとかそういう感覚的なところに、気持ちの良い言葉を乗せていくっていうような、スタイルで、音楽を作っております。で、今日はそんなことが感じられるような曲を一つ用意してき、ましたので、その曲を聴いていただきたいんですけども、最初の頃に作った一杯の愛っていう曲なんですけども、このぐらいの年になってからしか書けないんじゃないかっていうような、ちょっとダークなというか大人っぽい、曲になってますので、聴いていただければ嬉しいなと思います。それでは石田康介で一杯の愛どうぞ。飛ぼう飛ぼうと歩いてくあなたに ひらひらと舞い落ちる雪に もくもくと向かと舞い戻る吐き気にもう少しだけでいいもう少しだけでいいもう少しだけでいいの分かってよその不器用さが好きだったことは忘れてよもう少しこっちを向いて笑いなさいよそのグラスにいっぱいの、そのグラスにいっぱいの、No. そのグラスにいっぱいの水をちょうだい水道水でいいからあなたのぬくもりを感じさせてよ、oh, そのグラスにいっぱいの。はい、それでは次に、皆さんにご紹介したい、シンガーソングライターなんですけども、札幌を中心に活動してる、イソベックさんという方なんですけれども、スモールフィッシュというバンドで活動しているボーカルの方なんですけれども、僕が本当に3年前に音楽をこう始める時に、札幌のインディーズの皆さんどんな方がいてどんな活動をしているのかなっていうのをすごい調べて、いろいろライブに行ってた時期がありまして、本当にその一番最初に行ったライブがそのスモールフィッシュのライブだったんですけども、プライヤーだったりとか、ホームページの
感じだったりとかっていうのがすごく僕にが惹かれるものがあって、で全然曲とかも知らなかったんですけども、聴きに行ったらもう一発でちょっともうファンになってしまってですね、ソロでも活動してるので確か 2,3 日後にあったライブもすぐ行ったりとかして、その時は僕はまだ歌ってなかったんですけども、それから、まあ、1年も経たずして一緒にできる機会があったりとかして、今もお付き合いさせていただいてるんですけども、映画を見てるような曲というか音楽というか、ギターもめちゃくちゃ上手くて尊敬できる先輩です。というわけでミュージシャン呪術つなぎ、シンガーソングライター編、北海道札幌市で活動する石田光介でした。ありがとうございました。キラキラと光るのはアスファルト、もう少しだけでいい、もう少しだけでいい、もう少しだけでいいの。